1977年の大もみ駅と周囲約500メートル範囲。左が羽幌方面。すでに無人駅で防線化されているが、二棟あった。職員感謝は一棟が残されている。かつては相対式ホーム2面2線と、駅舎横の貨物ホームに引き込み線を持っていた。国土交通省国土地理院地図、空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに、 作成大もみ駅は、かつて、北海道ルモイン郡小平町上ょうもみに、設置されていた、日本国有鉄道羽ロ線の駅である。電報略号は音。羽ロ線の廃線に伴い、1987年3月30日に廃駅となった。一部の普通列車は通過した11月1日改定の時刻で、上下各1本。廃止時点で、 短式ホーム一面一線を有する地上駅であった。ホームは線路の南側に存在した。無人駅となっていたが、有人駅時代の駅舎が残っていた。駅舎は校内の西側に位置し、ホームに接していた。当駅が所在した地名より。地名はもともと大もみ湖と称したが、その上部が駅名となった。大もみ湖はアイヌ語の ポロトトコという語を翻訳したことに由来すると考えられる。ポロは大きいの意であるがトトコが何であるかについては、例えば上原熊次郎や駅名の起源はトゥトゥの意としているが、このほか、トゥエトコ、トトコなどの小説がある。大もみ駅跡,跡駅舎や駅構内施設は撤去され、1999年時点で駅跡地にはダム建設事務所が建てられており、 ホームらしい地形と農協の古い倉庫が残っていた。駅前広場の木がそのまま残り、あとは草むらとなっている。また、2011年時点では、駅跡付近に築堤が残存し、コンクリート作りのカルバートも残存している。ありがとうございます。